はい、それでは見事判定勝利を収めました小芝選手のインタビューを始めさせていただきます。はい、まずはおめでとうございま す、はい、今の気持ちいかがですか？今の気持ちはもう素直に嬉しいです。嬉しいですか？嬉しいし、ね、嬉しいし、でも誰よりも楽しめたなっていうのあります、リング上で。本当ですか？はいはい、ジョン選手、韓国 MMA 界最高のタフガイと呼ばれています。戦ってみていかがでしたか？いや、めちゃめちゃ強くて、しかも最初多分僕5秒から10秒ぐらいで一発耳の後ろもらったんですけど、それでもうほとんどぐらついてて、本当ですか？全然見えてなくて、小倉さんの声だけと、あとかすかにこれ影というか、あれをひたすら追っかけて、とりあえずコンパクトに数だけ当てようっていう。あ、そうだったんですか？そうです、もう見えているように見えたんですか？いや、もう全然見えてなくて、だから、はい、もうでも、タケっていうのは分かってたんで、はい、だったらもう、技術で上回れないんだら気持ちで勝とうと思って、はいはい、だからやっぱ見てる人からしたら、全然格闘技っぽくなかったり、したかもしれないですね。もうずっと前に出続けて勝利を手繰り寄せました。あれは作戦とかじゃなかったんですか？いや、作戦は別であったんです。はい、一瞬もよろしいですか？いや、もうやっぱサイズだと勝てないんで、もうサイドに回って、はい、サイドに回って回り込んで、そうですね、はい、相手の正面に、まあ正面にいないというか立たず回って戦おうとしたんですね。そうです。で、正面向いてきたらまた切り返して、はいはい、だから来たらまた切り返してっていう作戦だったんですけど、もう前に出続けて勝ちました。もうもらってもいいやと思って、はいはい、もらっても当て返したと思います。よかったです。よかったです。はい、ぜひジョン選手に一言お願いいたします。はっきり言って多分10回やったら僕9回勝ててないと思うんですよ、ジョン選手。やっぱそれほどすごい選手で、僕みたいなこんな浅い経験者の挑戦を受けてくださって、なんでやっぱこれはしっかりと僕自身もやっぱこの経験を生かさないといけないし、本当に試合が連戦で体調とかいろいろジョンさん整えてくださるのすごい大変だったと思うんですけど、本当そこを整えてくれて、しかも戦ってくださって、まず本当にありがとうと、ありがとうございますと伝えたいです。本当にありがとうございました。はい、朝倉未来さんに期待されている分しっかり結果で返したいとおっしゃっていました。試合振り返ってみていかがですか？振り返って、あ、記憶があまりないですよね。いや、記憶もないですし、しかも胸張って勝ちましたって言える試合じゃないなと思うんですね。本当ですか？やっぱあんだけ前に出たから勝てたんで、でも技術はもう全く今回出せてないなと思ってるんで、しっかりその練習の技術を出せるような、はい、まあ試合を次をしようと思ってます。次は練習内容をしっかり出せる試合をしたいということですね。はい、しかし頑張ってください。ありがとうございます。はい、ぜひ応援してくださったファンの方々に一言お願いいたします。そうですね、まず最初に応援してくださって、あとたくさんのSNS での DM だったり応援のメッセージ、本当に励みになりました。ありがとうございます。そうですね、まだまだ全然自分の力、格闘家としての力を出せてないと思うので、しっかりと格闘家らしく練習して、次の試合はザ・格闘技っていう試合をお届けれたらなと思うので、これからも応援の方よろしくお願いします。この番組はザナゼノサワ喧嘩道、その他ご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。